ご利用いただきましてありがとうございます。この列車は特急富士川10号静岡行きです。停車駅は南甲府、東花輪、市川大門、梶賀沢口、海岩間、下部温泉、身延、宇都宮、富士宮、富士、清水、静岡です。続いて車内のご案内をいたします。前から3号車、2号車の順で一番後ろが1号車です。指定席は1号車、自由席は2号車と3号車です。なお、2号車と3号車は一部指定席です。お乗り間違いのないようご注意ください。この列車は全車禁煙車です。非常室は1号車、くず物入れは各デッキにあります。次は南甲府です。This is the Limited Express Fujigawa number 10, bound Shizuoka. ご乗車ありがとうございます。
今日もホームライナーをご利用いただきましてありがとうございます。この電車はホームライナー沼津行きです。ご利用には乗車券の他に乗車整理券が必要です。お降りの際には乗車整理券をお忘れなくお持ちください。停車駅は清水、富士、沼津です。この列車は全車禁煙車です。ご乗車ありがとうございます。この列車はホームライナー沼津8号沼津行きです。停車駅は清水、富士、終点の沼津です。その他の駅には停車いたしませんのでご注意ください。この列車ご乗車には乗車券定期券の他に330円の乗車整理券が必要です。お買い求めいただきました乗車整理券は前の座席のその他レカバーにある小さな保険でお入れください。列車は3両編成です。車内は禁煙です。お手洗いは1号車にございます。お客様にお願いいたします。発車間際の各運乗車大変危険です。おやめいただきますようご協力をお願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。列車を担当いたします乗務員は運転士の藤田車掌側です。